ありがとうございます。これあれですか、もう冷蔵庫に寝かすみたいな。いや、耐水で急冷して魚冷蔵庫です。あ、はい、あ、一回冷やすです。あ、で、翌々日ぐらいに
使うみたいな。冷蔵庫から冷蔵庫です。だいたい1時間ぐらい終わる。ぐらいかかりますね、やっぱり。関係性はあるんですか、昔とか。いや、これはないです。ほぼ一般的なですね。朝から昼にかけてだんだん濃くなっていくような感じで出るんで、まあ、朝一番の朝煮干しそばがやっぱり売りなんで、そちらを食べてもらって昼は、まあ、チャーシューが乗った煮干しそばとか食べてもらうことによってちょっと味の風味が変わるんで。なるほど。もうだいたい朝2人ぐらいいます、感じですか。そうです、基本2人なんですけど、今ちょっと覚えてもらう人がおるんで、あ、余分に、はい、1人入ってます。
はい、お願いします。はい、パスを出すで。はい。
感じ。スープと割って入れます、はい、割って、あと豚のスープも入れて、ブレンド、あれです、
あえて、あの、何ですか、2時ぐらいでしたっけ。あ、前回昼過ぎでしたね。昼過ぎですよね。昼過ぎの、2時ぐらいですね。はい、まあ、はい、あんまり今日いっぱい気なんだって、シャトル君がとってるんですけども、その姿が見れれば撮れればいいんで。
らっしゃいませ、おはようございます。へっへぇ、おはようございます。どうぞ。
ありがとうございます。ありがとうございます。Thank you.